今朝、台風22号が伊豆諸島を直撃しました。八丈島では線状降水帯が発生して記録的な大雨となっています。台風22号は非常に強い勢力を保ったまま明け方に伊豆諸島南部を通過しました。台風の中心に近い八丈島では線状降水帯が発生し、午前6時20分には大雨特別警報が発表されました。48時間に降った雨の量は480ミリを超えて統計史上最大となっています。また暴風も記録的で、明け方には最大瞬間風速54.7メートルと20年ぶりに50メートルを超える暴風が吹きました。